走ってる感じしますかね。あ、いつも。どうも、こんにちは。チャケです。今回はガチャガチャをやってきました。こちらのガチャガチャは空気で膨らむ新幹線というものです。ガチャガチャコーナーで楽しそうだなと思ったので3回回してきました。ドクターイエローもラインナップされているようです。はい、黄色いので一目でドクターイエローだと分かりますよね。それでは開けてみます。あ、袋に入ってますね。中身は空気で膨らむ新幹線とラインナップ表が入っていました。はい、ラインナップは0系、100系、300系、N700A、ドクターイエローの5種類のようです。1つ目は923型ドクターイエローのようですね。では、うわ、大きいな。膨らます前の状態でこんな感じです。おー、かっこいい。はい、反対側はこんな感じです。おー、すごい黄色い、かっこいいですね。ラインナップ表に書いてあったんですが、サイズは全長50センチのようです。そしてこの空気で膨らむ新幹線は連結もさせられるようですね。面白そうですね。おー、それでは膨らましてみます。空気穴ここですね。できるかな。空気入ってるこれ。ちょっとこうやってしとこうかな。空気が入りやすいようにちょっと広げておきます。膨らましてみます。わー、膨らみました。はい、ドクターイエローですか。横から見るとドクターイエローですね。反対側もはい、ドクターイエローっぽいですね。では正面から見ると正面から見たらドクターイエローじゃないですね。これはクリアなラインが入ってますね。ちょっと正面から見た感じはだいぶ残念な感じになってますね。はい、上側こんな感じです。下側もこんな感じです。でもサイドから見るとなかなかかっこいいですね。そして先ほど言ってた連結部分がこんな感じになっているようです。前もこんな感じです。紐かなんかを通せば連結できるってことなんですかね。連結パーツはついてなさそうですね。はい、では1つ目ドクターイエローでした。では次、赤いカプセルのこれ開けてみたいと思います。これはですね、なんだろうな、青いラインが入ってます。なんですかね。300系とかだったら嬉しいんですが、もちろん0系とかも大歓迎です。では2つ目開けます。よいしょ。2つ目は何かな。はい、では
ちら百景新幹線のようです。こんな感じです。車輪もちゃんとありますね。反対側はこんな感じです。ではこちらも膨らましてみます。はい、できました。はい、こんな感じです。そして正面が残念な感じで、上側と下側も残念で、後ろもちょっと残念な感じなんですが、横はかっこいいですね。はい、横から見た感じはすごくいい感じですよね。ですね。はい、こちらが百景新幹線です。ドクターイエローと、こうやって見たらダメだな。ドクターイエローと百景新幹線です。残り一つは、これは何ですかね。これ300系かな。外から見た感じはこのような感じです。何ですかね。何でしょう。では3つ目、ラスト開けてみます。はい、開けてみます。お、これはわー、当たりです。300系新幹線でした。おー、300系っぽいですね。はい、形はちゃんと300系っぽい形をしてますね。嬉しい。300系ですね。かっこいいですよね、300系。こんな感じです。あと、0系と 700A 新幹線があればコンプリートですかね。はい、3つ目、300系も膨らましてみます。おー、一息で入りました。これ入れやすかったですね。こちらが300系新幹線の風船です。はい、サイドはこのようになっています。はい、反対側もこんな感じです。おー、かっこいい。新幹線走ってますね。ちゃんと見にくいんですが、車輪もついてます。正面、300系じゃない上側こうですね。はい、全部1号車です。はい、いいですね。大きいですし、うわ、かっこいい。こんな感じで、わあ、すごいかっこいい感じか。あ、いいですね、いいですね。走ってますね。走ってる感じがしますね。ピューピュー。はい、こういう感じでピューンと走らせてピュー、走ってる感じしますかねいっちゃったこんな感じで走らせると走ってる感じがしますかねはい、これいいですね。こういう感じの風船だといろいろ遊べますよね。こんな感
感じでチャンバラ遊びをよくかっちゃんがするんですが、そういうのにも使えそうですし、もちろん純粋にこうやって新幹線を出発進行っていう感じで走らせて遊ぶこともできますし、いらなくなったらぺったんこにしてくるくるくるっと巻いて収納するのにもちっちゃくなるのでいいですよね。お祭りとかのお店でこういう風船とかのおもちゃ置いてたりしましたよね。こういうの持ってると嬉しいですよね。なんか童心に戻れました。はい、今回はこちら空気で膨らむ新幹線の紹介でした。面白かった面白かったです。それではまたね。バイバーイ。今回最後まで動画をご覧くださりありがとうございました。面白かった、また見てみたいという方、チャンネル登録、高評価どうぞよろしくお願いいたします。またどんなことでも結構ですので、皆様からのコメントお待ちしています。